うも皆さん、こんにちは。私、人生2度目のジオラマ完成させたいおじさんこと、モルモットと申します。人生初めてのジオラマである、前回のエヴァ初号機ですが、とてもたくさんの方にリアクションをいただきました。コメントをくださった方、グッドボタンを押してくれた方、この動画からチャンネル登録をしてくださった方、どうもありがとうございます。すっかり気分を良くしたおじさんは、調子に乗って今回もジオラマ作っていきます。では、本日の制作モデルカモーン。はい、本日制作していくのは、リアルグレード、汎用人型決戦兵器、人造人間エヴァンゲリオン、試作0号機です。箱、オープン。なんでお前がおるとや？気を取り直して、箱、オープン。どこからどう見ても0号機のキットだね。初号機のトリセツや、AT フィールドのエフェクトパーツなんて、入ってなかったよね。君たちは、何も見てないし、何も知らない、この意味はわかるよね。とまあ、冗談はさておき。今回はパッケージがデラックス用電子砲セットなのですが、用電子砲は前回制作したため、今回の動画では制作しません。G 型装備ユニットも、すでに箱の底で廃棄されています。陽電子砲の制作は、前回の動画でちょろっと触れているので、陽電子砲敵の方は、そっちをチェックしてね、圧倒的告知。それでは、早速制作していきましょう。まずは、プラモデル制作の先例である袋カッツから。圧倒的カッツ。ワークステーションベーシック。タミヤウスバニッパー。ゴッドハンドアルティメットニッパー。デザインナイフ。神安800番。以上が我が家の勝ち組四天王。5点あるだろうって？君たちは、何も見てないし、何も知らないからく。今回は、リアルグレードエヴァ2体目ということで、まあパーツの形状だけで、どの部位かは判断できるだろうという、完全な満身のもと、スーパー電切りカットで組んでいきます。とりあえず、ゲートを1ミリくらい残しながら全てのパーツをカットしていきます。ダーッと、無心で行います。すべてのパーツが切り終わったら、先ほど残した1ミリのゲート跡を処理します。まずはアルティメットニッパーで2度切り。ここで、綺麗にならなかった場合は、デザインナイフでさらに削り。最後の仕上げとして、800番のヤスリで整えます。この作業を、すべてのパーツに行っていきます。すべてのパーツの処理が終わりましたので、組んでいきます。電切りカットのメリットは、組み上げるたびにゲート処理のため、ニッパーなどを持ち替えなくて良いこと。デメリットは、大量のパーツの中から、パーツを探す手間が増えることです。まあ私くらいになると、ビーリングで、即座にパーツを探し当て、速攻で、パーツを破損させます。はい、完全に動揺して、カメラの存在忘れてます。お前、これ動画だから、みんな見てるから。まあ今回は、なんとかプラ用セメントでどうにかなりました。ちなみに、この後プラセメントが乾いてから、はみ出たところを削ると、こんな感じでわからなくなります。動揺してあたふたした私が言うのもなんですが、大抵の破損は、対処法を知っていればどうにかなります。ただ、対処法を間違えてしまった場合、さらにそこからリカバリーするのは、一気に難易度が上がるので、一度冷静になってから、一発で修正することが大事です。1キットにつき、必ず1パーツ以上やらかす私が言うから間違いありません。と、走行している間に、胴体完成。このキットは、回収された前後で形状が違うため、どちらかを選んで制作します。今回は、回収後のバージョンで行こうと思います。頭部完成。一部クリアパーツになっていますが、この後の塗装を考慮して取り付けは最後に行います。両足。両腕。ショルダーアーマー。すべてのパーツが完成しましたので、取り付けます。エヴァンゲリオン試作0号機。完成。相変わらず、えぐいほど完璧な色分け。ここまで完璧なら、もはや塗装する必要は全く感じない。本当に、バンダイ、恐ろしい子。では、ここからが事実上の本番。ジオラマのベース作りです。
まずは、前回同様、ホームセンターでベースの木材。今回も登場、セリアの石膏。セリアの造形粘土。さらに、コルク粘土。以上のメンバーでジオラマに挑みます。まずは、石膏を作っていきます。計量して、水を加えて、よくかき混ぜます。かき混ぜ終わったら、型に流し込んで冷え固まるのを待ちます。さらに、もう一つ分作っておきました。今回も、こちらを砕いて使用します。ちなみに我が家には、ハンマーがないため、会社のハンマーを使って、物陰でこっそり石膏を砕いているのは、君と僕の秘密だ。石膏の準備ができたので、土台を作っていきます。粘土をこねて、天井に伸ばしていきます。さらに、それに沿うように粘土を持っていくと、立派なお皿の完成です。俺は、ジオラマを作ると言ったな、あれは嘘だ。と、思わずコマンドーのシュワちゃんのセリフを言ってしまいそうですが、安心してください。はいてますご覧のチャンネルは、ジオラマ制作動画です。では、このお皿に、先ほどの砕いた石膏を盛り付けていきます。すると、ひび割れた地面が完成しました。石膏を固定するため、水に木工用ボンドを混ぜて、ボンド水を作ります。あとは、これを石膏に少しずつ垂らしていきます。全体に行き渡るように傾けながら、乾燥を待ちます。ここで、もう一人の主役に登場してもらいましょう。もう一人の主役には、金メッキが施されていたため、薄め液に使って、メッキを剥いでもらいました。気になる彼の正体は。お誕生日おめでとう。そう、彼の正体は、クス玉のゴールデンボール、かっこ、誤解がないように英語にしたよ、でした。以前、私の誕生日にいただいたものなのですが、こういうのって、なんだか嬉しくてどうにも捨てれません。それならこのゴールデンボールくんには、ジオラマの一部となって、第二の人生を歩んでもらおうというわけです。そして、すべての着飾った自分を捨て、本来の姿を取り戻したゴールデンボールくん。いや、もう君は、紛れもないモンスターボールくんだ。元ゴールデンボールくんの、余分な突起を除去します。高熱に熱せられたナイフが、ゴールデンボールくんの突起を襲います。モニター越しの男子の皆さんの下半身が、キューッとなるのを感じながら、現在、作業を行っております。無事切除、完了。これで本当の意味での、ゴールデンボールくんの新しい人生が始まりました。さらにゴールデンボールくんの門出を祝して、穴を追加しておきます。こちらのベース側にも、ピンバイスで穴を開けます。さらにその穴にプラパイプを差し込み、その先端に、ゴールデンボールくんの片側を固定します。そして、片側で蓋をして、0号機を配置すれば、あのシーンの完成です。今回は、一旦ここまで。次回は、細かいテクスチャーや、できれば塗装までいければいいなと思ってます。と、このジオラマを見て、エヴァに詳しい方なら、え、決定的にあれが足りなくない?と思われた方もいるのじゃないでしょうか?さすがです。しかし、あれはまだ発売しておらず、またしてもこのシリーズ、完結までには、お時間をいただく形になりそうです。申し訳ない。9月の発売までに全工程を終わらせて、最速で仕上げる予定ですので、
それまでお付き合いいただければと思います。本日は最後までご視聴いただき、ありがとうございました。今回の動画が面白かった。他の人とも共有したい。ゴールデンボールくんの再出発を応援したいと思われた方は、グッドボタンを。このジオラマの続きが見たいと思われた方は、チャンネル登録をお願いします。Twitter も始めましたので、ぜひぜひ、フォローもお願いします。それでは、次回の動画でまたお会いしましょう。私がジオラマになっても、代わりはいるもの。別バージョンのジオラマでも作るかな。